怖い、怖いっす。落合さん失勢。本当にやってるんですか。避けないでください、落合さん。ちょっと近い回答。よくねえ。いや、こっちがよくないです。こっちがよくないです。あ、落合さんに近づきたくないもんね。来るもん。これどの辺いれば一番見やすいですか。壁がこっちにいるんで、はい、だいたい、まあ、真ん中かちょっとこっちぐらい。こっちぐらい。ああ、わかりました。だいたいでいいって。落合さん見えます、ボール。いや、見えてない。オッケー。よし、いけ。俺に当てるんだよ。決めてね。いや、決めたら決めたら。壁の頭ら辺を狙って、まあ、最悪頭避けてくれれば入るし、高さを狙ってます。で、あとはボールこすってできるだけボール落とすようなイメージをしてます。いいっすよ。今日はカメラつけてたんですけど、そのほんと真上を越えて、こうキーパーが動けないみたいなのが理想だったので、そういう蹴り方をします。ジャンプした。うわ、当たってたぞ今。避けたダメ、避けたダメ。あれ、オッケー。避けちゃダメよ。避けちゃダメ。あれで当てるってこと。避けちゃダメ。大熊選手のは立ってるところからどんどん離れた方向に逃げていく感じがあったので、キーパーからしたら本当に取りづらい、ボールだなと思いました。やっぱりプロのそのキックの精度っていうのはすごいなっていうのは身をもって感じることができました。いただいた梅田選手のシュートなんですけども、思った以上に蹴る位置が自分からしたら近くて、うわ、こんな近くで蹴ってくるんだっていう、まず恐怖感しかなかったです。実際に当たった時もかなり衝撃はあったんですけど、まあ、J リーガーのボールが体に当たっていい綺麗になったなと思いました。こういうこともありますよね。こういうこともありますよね。